おはようございます。星野瑠璃です。2022年マイルチャンピオンシップの予想ということで、今年のマイルチャンピオンシップは安田記念を勝ったソングラインはいないんですけど、今の日本でのマイル王決定戦にふさわしいメンバーが揃いました。それではデータ分析動画のおさらいからしていきたいと思います。まずデータその1、安田記念組、毎年その年の安田記念に出走した馬が馬券に絡んでいます。今年出走する安田記念組はシュネルマイスター、サリオス、セリフォス、ダノンザキット、エアロノノア、ロータスランド、ホーオーアマゾン、ソウルラッシュの計8頭となっています。続いてデータその2、G1 馬、2018年から4年連続で G1 馬が馬券に絡んでいるんですが、ここ3年は G1 馬が1着から3着までを独占しています。今年出走する G1 馬はソダシ、サリオス、シュネルマイスター、ダノンスコーピオン、ダノンザキットの計5頭となっています。続いてデータその3、前年好走馬、前年3着以内に入った馬が近年好走しています。2014年以降は2017年を除いて馬券に絡んでいます。今年の前年3着以内の馬は2着だったシュネルマイスターと3着だったダノンザキットの2頭が出走します。続いてデータその4、前走6着以下の馬、過去10年で前走6着以下の馬は70頭が出走していて、2頭しか馬券に絡めていません。今年出走する前走6着以下の馬はシュネルマイスター、ロータスランド、ホーオーアマゾン、マテンローオリオン、ベステンダンク、ハッピーアワーの6頭となっています。続いてデータその5、3歳馬が不審な G1 だったんですが、2017年からは馬券に絡むようになってきまして、去年も2頭が馬券に絡んでいます。今年出走する3歳馬はセリフォス、ダノンスコーピオン、ピースオブエイト、マテンローオリオンの4頭となっています。でここまでがデータ分析動画のおさらいになってくるんですが、データ分析動画はすでにもう動画を出しておりまして、もう少し詳しくお話ししていますので、そちらの方も参考にしてみてください。それではここからは枠順が出て最後のまとめになります。今週も阪神は A コース開催となりまして、先週の雨で内側がボロボロになっていそうなんですが、ローラーでガチガチに固めてくる可能性があるので、そのあたりチェックが必要になってきます。阪神開催は今年いっぱい最後まで続くので、 JRA も必要以上に馬場状況を気にしているでしょうから、もしかしたら普通よりもいい状態をキープできるかもしれません。しかし現段階では今週の天気予報も日曜日が雨予報となってしまいましたので、そのあたりが難しいなといったところです。そんなことを踏まえて私の本命は10番のセリフォスにしたいと思います。富士ステークスで
ダノンスコーピオンに勝った馬なんですが、筋量が2キロ軽かったということで、今回もダノンスコーピオンの方が人気が上になるんじゃないかなと思ってます。ただフジステークスは筋量が軽かったとはいえ、明らかに仕掛けが遅れており、能力がなければ前2頭というのは、まあ、かわせなかったんじゃないかなと思っています。安田記念も4着に負けてしまっているんですが、直線の入り口では勝ったソングラインの1馬身後ろにいて、でその差が開くことも詰まることもなく、そのままゴールを過ぎてしまったという感じでした。ということは、位置取りがソングラインと逆だったらセリフォスが勝っていたかもしれないということになります。そうなると今回は一番人気になっていた可能性もありました。今年の秋は久々にたくさん短距離免許の外国人騎手が多く来日していて、かなり先週もですが活躍しているだけに、セリフォスもレーン騎手に乗り換わって、まあ、さらなる前進をしてくれるんじゃないかなと思っています。中内田厩舎はまだ2歳 G1 しか勝っていないんですが、勝っている G1 はすべて阪神マイルなだけに、2歳 G1 以外を勝てる大チャンスな舞台は、まあ、ここかなと思います。高速馬場も得意な馬ですし、大和メジャー3区なので、もし雨が降ったとしても問題はない馬だと思います。以下は3番のダノンザキット、4番のシュネルマイスター、5番のサリオス、6番のソダシ、11番のソウルラッシュ、15番のダノンスコーピオンまでということで、買い目なんですが、相手本線は3番のダノンザキットと4番のシュネルマイスター、あとは5番のサリオスにしようと思ってますので、まずは馬連で10番から相手が3、4、5の3点、まあ、ここが本線で、あとは3連複のフォーメーションにして、1列目10番、2列目に3、4、5で、3列目が3、4、5、6、11、15という12点、このあたりを資金配分して、まあ、購入しようかなと思っております。また当日の傾向、パドックの状態、馬体重の増減やオッズなどを見て、勝負の買い目を変更するということや買い足すということがありましたら、ツイッターの方に記載したいと思います。私のツイッターの ID は概要欄に貼り付けておきますので、よろしければフォローしてみてください。じゃあ2022年マイルチャンピオンシップの予想、こんな感じで終わります。参考にしてみてください。じゃあまたねー。